楽しんごのやつ見ました。あ、楽しんごが最近いい感じに生えてきてますね。めっちゃすごい生えてますね、はい、食毛事例ガイドブックを LINE 登録してくれた方に無料プレゼント、詳しくは概要欄から。今日も薄着ですね。寒いんです。夏の国にしかいないから。寒いです。今日はちょっと曇りだから涼しそう、うん、昨日もめっちゃ寒かった。うん、風もありましたね昨日、うん、そう昨日風がやばくて、はい、昨日どこ行ったんですか。昨日なんかエルメスとか。部屋でおとなしく過ごしてほしかったのに。そうなんです。なんか風で食毛した部分が飛んでいっちゃいそう、うんうん、まあでも昨日雨降ってなかったから、うん、風だけですね、うん、私これからシャンプーしに行きます。はい、楽しみです、うん、見た感じ問題なさそうですね。変に出血とかないんで。出血全然ないです、うんうん、今日はすごい綺麗。頭気をつけて。大丈夫です。では頭をこすんないように非常に気をつけて乗ってください。頭しゃがんで頭絶対にこすんないように。4000も上からお得じゃない。お得、確かに。値段一緒ですもん。私だって終わったの結構早かったですよね。4時間ぐらいで終わりましたね。4時間ぐらいかかりました。4時、多分ちょうど4時間ぐらいで終わった時間が14時とかそんぐらいだった気がしますね。始まったのがちょっと遅かった。10時ぐらいスタートで。女の人って丸くするんですね。あ、そうですね。男の人丸くしないけど、顔が丸いから。あ、なるほど。ここでも、やっぱ違うんですね、デザインがね、形が、うん、男性の生え際はちょっとシャープになんかカクカクっとしたような人が多いですね。でも20代の男性とかは女性のように丸いおでこにしたいという人も結構いますね。いるんですね。はい、そうですね。シャンプー代が高いですよ。これは何だ。霧吹きでローションを吹っ飛ばす、普通の水ってことですか。多分ぬるま湯にしてくれると思います。なんか男の子たちいいですね。なんでですか。楽しそう。楽しそう。楽しそう。なんかあんまりなんだろうな、関わることがないので、うんうん、私はみんな女の子としか関わることがないから。あー、なるほどなるほど。楽しそうでいいな。まあ、女の子も楽しそうなんですけど、うんうん、ああいうみんなで修学旅行みたいな感じでいいですね。はい、昨日あの一緒に来た3人と僕合計4人で晩ご飯食べたんですけど、はい、もう本当に修学旅行の晩餐みたいな感じでめちゃ楽しかったですね。みんななんか楽しそうです、はい、すごい仲良しで、はい、何ヶ月か経過したらまたみんなで集まって飲み会しようよみたいな。うん、なんかよくありそうじゃないですか。うん、ありますあります。じゃあ YJ さん先生ですね。陰卒の先生。陰卒の先生、しかも超向いてますよね。あ、向いてます。司会者みたいな喋り方だ。あ、そうですか、嬉しいです。染みたりとかどうです？大丈夫かな、なんか感覚がない。うん、あ、まあ、まだ麻酔が頭にいっぱい入ってるんで。まだ取れないんですか？あ、そうです。しばらく鈍い感覚続くと思います。麻酔でですか？麻酔なのか、あの新しい皮膚と髪の毛がくっついて痛点とかつながるまで時間かかるかもしれないですね。ただ3週間ぐらいまでなんとなく自分の頭じゃないような感覚ですね。なんか切開リフトした時とかそうかな。半年ぐらいはよくわかる。あ、そうなんですか、はい。結構感覚がないから気をつけないといけないです。そうですね、頭ぶつけても痛くないと思うんですけど、マジでぶつけないように注意してほしいですね。はい、特に車乗り降りするとき頭こすっても多分気がつかないので、はい、本当に頭は守りながら車乗り降りしてほしいですね。なんかすごいすごい。これ何？これは霧吹きで細かいローションを吹っ飛ばしてます。はい、どうぞどうぞ。この食毛した部分は感覚あるけど、後ろ側がないかな。食毛した部分ちょっとヒリヒリする。楽しみ、髪の毛生えてくるの。時間かかりますけど楽しみですね。1年後とかでしたっけ。そうですそうです、完成するのが1年後。でも1年後に、はい、髪の毛めっちゃ生えてたら、はいはい、めっちゃ若返ってるってこと。ああ、確かにそうかもしれないですね。みんなが衰えて言うとなんか自分が痛い。痛い。あ、ちょっと痛い。染みるのかな、うん、めちゃくちゃ
考えると思うんだよな。あれ正面から見ただけの髪の毛の立ち上がりとかも全然違うと思いますよ。あの楽しんごのやつ見ました。あ、楽しんごさん最近いい感じに生えてきてますね。めっちゃすごい生えてますね、はい、僕3日後楽しんごさんとお茶をする用事があります。はい、頭どんな感じか見てきます。楽しんごさん、石田一生さんめっちゃかっこよかった。そうですね、うん、めっちゃイケメン。銀髪でさらにかっこよくなってくる、やっぱかっこいいですね、うん、スタイルもいいし、うん、あと顔ちっちゃいんですよ。顔ちっちゃいですね、うん、でも YJ さんもなんかスタイルしてますよね。 ありがとうございます。あ、足が長い。石田一生さん、さすが芸能人っていう。ほんとほんとこんな感じ、さすが芸能人、しかも大人気、はい、うんうん、今仕事とかバンバン決まり始めて、2年先までドラマとか映画の撮影で予約いっぱいらしいです。すごい、よかったですね。職務する前は本当に仕事が全然なくて、お金もあと数千円しかありませんって感じだったんですけど、今はかなりあのお金にも余裕がある感じなんですよ。よかった、バイデンさんのお金ですね。あ、そうですね、あの多分そうだと思います。そればっかりは、はい、そればっかりは、はい、いいですね、人のためになって。そうですね。お、一通り洗い終わって、はい、キッチンペーパーで水分吸着してますね、はい、1ヶ月ぐらい過ぎるまではずっとキッチンペーパーで水分取ってほしいです。キッチンペーパー買わないとかじゃん。あ、確かにそうですね。ダウン。あ、パケットフィニッシュ。これの次は1年でダウン。無料で植毛できる企画、令和の虎ハゲバンタイガーファンディング志願者募集中。ハゲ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 、うるせえ世の中を私たちが黙らせます。お待ちいたしております。薄毛対策いろんな方法があるんですけど、植毛で薄毛をなんとかしたい方は僕に LINE の方で連絡お願いします。 LINE は概要欄に載ってます。こちらです。